今月18日に運用が始まった県の大規模接種センター、来月4日からは19歳から22歳の若者を対象とした接種が始まる予定ですが、その予約に必要な接種券の発送が各自治体で始まっています。野々市市は65歳以上の高齢者に対する1回目の接種を 65% まで進めています。64歳以下の市民に対する接種の予約受付も進めていますが、これと並行して来月4日から金沢市の県産業展示館4号館で始まる19歳から22歳の若者を対象とした大規模接種に向けて接種券の送付も急ピッチで進めます。野々市市の対象者は3224人で、今日接種券を送ります。県の大規模接種センターの予約は今月24日からウェブのみで受け付けますが、その際には接種券に記載されている接種番号が必要となります。今日の夕方接種券を発送しまして、明日から2、3日かけて皆さんのところに接種券が届くと思います。県の方で今度若い世代の方からっていうふうに底上げといいますか、することで全体的に接種が早く進むのではないかなというふうに思ってます。